こんばんは。ありがとう、ギフトをたくさんありがとう。間に合いそうにないので今やってます。申し訳ないです。移動中です。どうだろう、ありがとう。こんばんは。今日はちょっとメール最後も送れなかった、すみません。移動中でございます。お疲れ様。え、明日からゴールデンウィークなんじゃないんですかね。一日長かった、ね、移動中珍しい。そうですね、あんまやらない、移動中は基本。今車ゴールデンウィーク、いいですね。朝からそうなんですよ。明日はガルアワがあります。今はそう移動して、わあやばい、誰なんだ、私ではないです、運転してもらってます。電波悪い？そうなの？電波悪いらしい。ちょっと待って、止まってる？見えてますか？明日は配信は昼にやりたいと思います。お昼頃にやります。はい、何時かはちょっと決まってないんですけど、お昼頃にやります。そうです、 in 東京。うん、珍しい。そうですよ、お腹がペコペコです。まだ夜ご飯を食べてません。じゃん、なんかちょっと映っちゃうもん必死の抵抗真っ暗
と一旦ね、15分ぐらいやって終わります。すみませんね。フラワーフェスティバル見に行け、来てください。フラワーフェスティバル、あさってかな、4日、うわーうわー4日、うわーやばいやばい、わー4日でーす。カーネーションステージ、あの大きいステージですね。平和記念公園のところにある噴水の近くにあるところです。記念館の横、大きいステージです。夕方頃かな、めちゃ暑いので本当にあの暑さ対策をして、はい、来てください。激混みしそうね。なんかフラワーフェスティバルめっちゃ人来るけんね。原爆ドームの近く、うん、原爆ドームっていうよりかはあの資料館とかの方なのかな。平和記念公園、原爆ドームよりももっとこっちより自分がどっちにいるかにもよるけど、こっちより、あ、平和大通り沿いかな。フラワーフェスティバル配信ある？へえー、ありますか？フラワーフェスティバルの配信ないないかな。そう、今横にはマネージャーさんがいます。かわいいマネさん、そうです、みんながかわいいっていう、そうなんです。わあ、生誕祭、そう、なんか3月の誕生日の人たち発表されてたので予想6月にありそうじゃない予想6月かな。もうつけます？やばい。あと何分で15分経ちますか教えてください、皆さん教えてください。わーわーわー、あと5分
と一旦ミュートにします。ミュートにしてた。あ、すいません。取り込み中です。そう、車の中珍しいですよね。確かに調べると足してますよ。ビヨーン、あれ見えん。ちょっとね、降りたらもう一回、一回切ってもう一回できるんだけど、あ、うわー、眠くない？眠たい。もう笑ってる。分かった、ゴールデンウィークだからだ。仕事終わりに明日はゴールデンウィークだなって笑ってるんですね。ウキウキそうだった。大工の笑顔ありがとう。石しか勝たん、ありがとう。仕事です。そうですよね。まあ仕事の人もいますよね。周りが暗くてちょっと怖い。首をできるだけ出しとくわ。肌色の部分肌色の部分を見せて。ありがとう。ちょっと一旦切る、一旦切ります。すみません、申し訳ない、こんな感じで。すみません。ちょっとじゃあ団長呼ぼうかな。あ、ちょっと待ってね、バグが。感性のまきさん、キヒリヒさん、福ちゃんまるさん、よっちゃん51さん、くまねパパさん、シーサーさん、東京のスワンさん、あおさん、ターキューさん、きなぺこさん、やまちゃんさん、今日もあなたが誰かを救うさん、ココさん、ありがとうございます。あのさ、やっぱ充電がない、いつも充電がいつもない携帯、本当にごめん。 20% って言ってた。48分ね。ちょっとじゃあ切りたいと思います。あのじゃあの室内入って0時前だったらお休みだけ言うわ。
とじゃあ一旦切ります。ごめんね皆さん、ありがとうございました。また、じゃあ一応おやすみ、またね。また明日、おやすみ。ちょっとありがとうございました。途中で一回切っちゃったけど、また明日です。おやすみ、ゆっくり寝てね。